どうも徳丸です。自由とは才能ではなくて固定費の問題ではないかということ。今日朝ヨガしててそういうことをふと思い浮かびました。なんかやっぱりその家賃を収入の3分の1に抑えましょうとかよく言いますけど、それ嘘だと思ってて全部。90年代とか80年代とか盛り上がってる時はそれで良かったかもしれないし、それで良かった時代もあったかもしれない。で僕はそれをね嘘だと思ってるんですよ。普通に考えて収入の3分の1が家賃で持っていかれるってきつくないですか？でやっぱり不動産業界とか、いろんなそういうところの利権みたいなのが関わって、そういうふうなことが浸透してるんですけどね、3分の1どころではなくて、僕は今10分の1、あるいは月によっては20分の1ぐらいに家賃を抑えています。それくらい固定費をシビアに考えてるっていうこと。でも逆に言えば、そこさえ注意しておけば圧倒的に自由になれるんですよね。大体やっぱり新卒っていうか、卒業してからですね、大学卒業してから、結構そういう3分の1ルールみたいなものがずっと頭の中にやっぱ僕もあって、で、そういう感じで家を選んできたんですけど、ミニマリズムに出会ってからですね、やっぱり家賃をいかに下げるかってことに注力してきたと。で、それで変な家に住んだこともあるし、結構きつい思いをたくさんしてきたし、で、あとはシェアハウスに住んでみたりとか、いろいろやってきて、でもね、一時期から、コロナ禍の時ですね、コロナ禍の時は、コロナ禍に入ってからガクンと下げたんですよ。で、それまではやっぱり10万超えの家賃の場所に住んでたんですけど、一気にコロナ禍になって、やっぱり生命の危機感というか、このままじゃやばいぞっていうのが来て、で、すぐに引っ越したんですよね。2020年。今でも覚えてます。で、そこからものすごく部屋が狭くなって、18平米ぐらいになったんですけど、一気に。で、そこから一切上げてません。家賃を。むしろ下げる方向で動いたりしている。圧倒的に楽になるんですよ。その方が。10分の1、20分の1、それくらいに抑えるとものすごく楽になる。でもやっぱりみんな上げがちなんですよね。大人になればなるほどっていうか、年を取れば取るほど、ちゃんとした家に住まなきゃいけないとか、いい家に住まなきゃいけないとか、上場企業に入ってね、何年も勤めて、自分はその上場企業の会社員だから、だったらこれくらいの家に住まなきゃいけないだろうみたいな、そういうバイアス。で、そういう固定観念みたいなもの、社会の価値観みたいなものを手放して、自分の軸で生きられるようになると、圧倒的に楽になります。そういうものに縛られているからみんな家賃を下げられないっていう。いい部屋に住みたいっていうね。それはもちろん自分だってありますよ。今よりもうちょっと広かったらいいだろうなとか、細かい使い勝手をもうちょっとよくできるだろうなとか、動線とか、あとは防寒性とか、防音性とか、あるけど、そこをね、抑えていく。で、それを抑えた方が、結果的に楽になるって生きるのが。毎月自分の口座から引き落とされるものが、家賃だけになると、で、その金額が低ければ低いほど楽になります。で、自分のね、今、OS を書いてるんですけど、文章を書いてるんですけど、新しい本を。で、その中でも、やっぱり引き落とされるものを家賃だけにするっていうテクニックを紹介していて、で、もちろんその引き落としの代表例としては、国民健康保険とか、住民税とか、年金とか、光熱費とか、あとはローンがある人はローンとかね、そういういろんなものがありますよ。でもそういうものも、なるべく引き落としをしないようにする。で、家賃だけっていうものにしておく。やっぱりその金額がバラバラで、かつ引き落としのタイミングがいろいろたくさんあると、いつどの時に、いつどのタイミングでいくら引き落とされるっていうのが把握できないんで、自分のバックグラウンド、知らないところでそれが動いているってことがものすごくね、ストレスになる時がある。見えないもの、見えないものが勝手に動いてるっていう。勝手に自分の脳内のメモリを食ってるような感覚になるんですよ。状態になるんですよ。でもそれが、この月の
何日に家賃だけが引き落とされるっていうのがあれば、最低限銀行口座の中に家賃分だけね、お金があれば生きていけるんですよ。今月も生きれるって、来月も生きれるって。圧倒的にね、その安心感。これは、ギリギリの状態で生きたことがある人はわかると思います。僕もそういう時期がありました。今月、いくら出ていくんだって時に、もう家賃だけっていう、それさえあれば大丈夫っていう風な状態にしておく。引き落としの数を減らしておく。家賃だけにしておく。そしてその家賃は3分の1どころではなくて、できればもう5分の1、10分の1、20分の1って下げていく。僕はエクストリームです。エクストリームなんで10分の1とか20分の1とかそういう値を設定できている。で、かつ個人事業主なんで毎月収入が変動するんで、それによって分量が変わっていく、分数量が変わっていくってことなんですけど、会社員で特に固定の給料を得ている人であれば特に注意すべきところで、そこは下げられるだけ下げた方がいい。3分の1どころじゃないってとこです。そうすると圧倒的に自由になるってこと。これもう何度も固定費が大事ってことはいろんなところで言われてますよね。節約の文脈でもミニマリズムの文脈でも、あと投資とかね、その貯金とか貯蓄の文脈でも固定費を下げろっていうことは言われることですけど、でも行動になかなか移せないんですよね、それって。移すまでに時間がかかる。で、自分も実際移せたのはやっぱりそのコロナ禍になって外的要因によって自分が突き動かされているっていうことになってるんで、多分コロナ禍がなければ僕はそのまま広い部屋にある程度の家賃で住んでたでしょうね。で、今みたいにサイドファイヤー的な生活はできてなかったと思います。米が炊けましたね、米が。ちょっともうちょっと喋りたいことあるんですけど、米が炊けちゃってる。今日洗濯機じゃなくて米炊飯してるんで、ごめんなさいね。だからコロナ禍がなければ僕はずるずるとその高い家賃のまま住んでたんだろうなって、そう思います、本当に。家賃を下げる方法はたくさんあって、まずは狭い部屋に住む。でもそのためには物を減らさなければならない。そこでミニマリズムが効いてくる。ミニマリズムを技術として使っていく。それがまず一つ。他には、シェアハウスに住む。シェアハウス家賃が抑えられます。僕が住んでたところは新宿の外れにあって、その時確か2万5千円とか3万円ぐらいでした。単純計算で3万円の家賃のところに住めれば30万の収入があれば10分の1ですよね。で、60万の収入であれば20分の1になります。そういう感覚です、気持ち的には。だから、ものすごくシェアハウスは抑えられる。で、あとは人と住むとかね、同棲というのも一つコストを下げる大きなものになります。大きな力を得られます。これはもう僕も同棲経験があるんでわかるんですけど、自分の経験上。家賃も下げられる。そして食費とか光熱費とかそういうものを全部折半できるんで、2人で住むとですね、あるいは4人とか5人とかそのシェアハウス、つまり誰かと場所をシェアするってことは、それだけコストを抑えられる。2人でね、恋人とかと住んでる人は、例えば20万の家賃であれば1人10万で住むと。それはものすごく、家賃の比率、固定費の比率を下げることに役立ちます。で、僕の追いかけていたエクストリームミニマリストのクレイグがやっていた方法は、彼はエアビーみたいな、そういうところに住んでました。で、かつ、そのエアビーで、自分がそこのエアビーをきれいにするっていう仕事をすることによって、家賃を0円にしてた彼は。だから固定費ゼロで住んでた。家賃ゼロで住む方法みたいなものを紹介していましたね。そういう動画もありましたね。今思えば。これは結構特殊な例ですけど、そういうことも可能。で、日本でも実際、エアビーではなかなか難しいかもしれないですけど、例えば住み込みで働けるようなリゾートバイトとか、そういうのたくさんあるじゃないですか。もう食費と住居費は出してもらえますと。で、その分、給料から転引きさせてもらいますとか、給料を含めてね、それを支払いますみたいなことの、そういうことができるような制度ってたくさんあります。そういうものを使うのも手でしょう。東京で家賃を下げるっていうのは結構難しくて、木造の
築年数のものすごく古い、そういうこう何々層みたいなね、例えばそういう風なアパートメントたくさんあります。で、大体風呂なしっていうことになるとさらに家賃を下げることができて、東京都心部でもですね、3万5千円とか3万円とかそういうもので、それくらいのレンジでものすごいエクストリームな物件を見つけることはできる。でもそこの見極めのバランスは結構難しくて、やっぱりその住居の快適性っていうのはそのまま自分の健康レベルだったりとか、あとはものづくりやってる人はその制作のクオリティみたいなところに直結してきます。例えば僕はこの部屋だからこういうふうに喋れてますけど、これが木造アパートのなんか廊下とかキッチン共用の場所、トイレ共用とかの場所だったら多分他の人に迷惑がかかります。隣の人とかに迷惑がかかるし、あるいは逆にその隣の人の声とか音とかがこの音声に入ってくるので、動画を作れないような状況になってしまう。でもそれはそれでね、また違う工夫が生まれてきたりとか、部屋の中でじゃあ撮らない、じゃあ外でずっと撮るとか、なんかそういう面白いことを作ることができる。だからポジティブに言えばどんな状況だってものづくりはできると思っていて、だからそこには収入とか予算とか関係ないんですよ。本当は自分の気持ちさえあればどこでも何でも作れるって。むしろその何もないとこからゼロの状態から自分の状況で自分の有限性の中で作っていく人の方が面白いクリエイティブやってる人が多いと思います。周りを見ても。だからでも最低限のそのね、自分のその QOL とで家賃のバランスを見極めて、でもできるだけ攻めてみるっていう。で攻めれるのはやっぱり10代20代の若い時の方が攻めやすいんですよ。だから自分が20代の頃シェアハウスやってたのももうほんと好奇心だけで、毎日面白くて、で住んでる人もものすごくいい人たちばっかだったんで、むちゃくちゃ面白くて、でかつそれで家賃が3万円ぐらいってね、すごいなって。だからやっぱりそういうこう年齢的な問題もあるし、でも年を取れば取るほど逆にいい家に住まなきゃいけないとか、ちゃんとしたマンションに住まなきゃいけないっていう、今度はその固定観念に縛られることになるんで、それを手放していく。むしろ年を取れば取るほど家賃下げていく方向に行けたら、どんどん可処分所得が増えて自分の自由度っていうのは上がってきます。これおかしなところ、おかしな逆転が起こるんですよ。そこでこの家賃を下げて攻めまくっていると、今度収入が上がってきて、で収入が上がった時に今度逆にボロい部屋に住みながらも週に1回はホテルで生活することができたりとか、そういうところに今度予算を避けるようになる。だからその逆転が起こるまで攻めるってことが大事で。でもそこには結構エクストリームな技が必要で、自分が日々実践しているところは結局そういうところにつながっているなと、今結果的にですけどね、思います。最初から10分の1、20分の1を目指すのは難しいんですけど、とりあえず3分の1っていう固定観念をまず取っ払う。で、自分の収入に対して今家賃が何%なのかっていうのをまず把握してみる。計算してみる。それから3分の1、4分の1、5分の1、どんどん比率を下げていく。比率を下げていくためには方法は2つしかなくて、家賃を下げるか、収入を上げるか、それしかないです。だから両方やった方がいい。これはどちらか片方に固執するのではなくて、家賃を下げながら同時に収入を上げていく。そうすると固定費の比率がどんどん下がっていって、下がれば下がるほどそれは自分の自由と生存可能性につながっていきます。なかなかね、考えていても実行できないことなんですけど、どんどんね、最近賃料も上がってます。東京の賃貸物件の賃料もどんどん上がってる。だからなかなかその住み替えも難しいような状態になってるけど、だからこそそのもっと固定費を下げられないかってことを常々考えてみる。それによって自由はやってくるんじゃないかなと思ってます。結構節約系の YouTuber の人とかもそうですけど、やっぱり圧倒的に
家賃下げてる人が多いですね。いろんな手を、あの手この手を使って固定費を削減するってことをやっぱりやってる人は多いです。それが結局その自分の自由度とか、生きやすさみたいなところにつながってくるってことを多分みんな知ってるんだと思います。クレイグみたいにはなれないけど、自分はこのホワイトボックスでこれからも固定費を下げ続けて、でも引っ越したい気持ちもあるんですけどね。寒いんで。もっとあったかい家に住みたい。でも家賃は上げたくない。そんなジレンマの中で戦っています。また次回の動画でお会いしましょう。チャオチャオ。